皆さんこんにちは。コリアンダークッキングスタジオの林品純です。台湾茶の入れ方を紹介いたします。まず台湾茶の道具について説明いたします。台湾茶に使う急須は紫砂壶と言います。紫砂は色の濃い陶土の一種で、その陶土で焼けられた急須は紫砂壶という名前があります。糖度は優れた保温性でよく使われますが、味を吸収する特性もあるので、専門的な茶芸館やお茶屋さんでは一つの急須に一種類のお茶しか入れないようにしています。この時期のコップは盖杯と言いますが、これは急須の代わりにお茶を入れることもできます。陶器の急須と比べて時期は香りや味を吸収しませんので、さまざまなお茶を入れても大丈夫なのです。また急須のように細い口がないので洗いやすいのですが、しかし耳がなく、そして器自体が薄いので、熱い温度を気をつけてお使いになってください。茶に海は茶海と呼びます。お茶を急須から直接コップに入れると濃度が違う可能性がありますので、出来たてのお茶を一回茶杯に入れてからコップに入れます。菊に香り、そして杯は闻香杯と呼びます。これは香りを楽しむコップであり、台湾茶、特に高い山で栽培されている高山茶の方が香りが高いので、飲むだけでなく香りも楽しむのは台湾茶独特な楽しみ方です。シナにメイ、そしてハイは平民杯と呼びます。メイはお茶のことを示していますので、平民杯はお茶を飲む用のコップです。茶二足は茶座と呼びます。これは茶葉を乗せる容器です。少し錠子のような形となっている器で、茶葉を鑑賞した後、茶葉を茶座から急須に入れます。茶座をお持ちでない場合は和紙を使って茶座を作ることも簡単にできます。では台湾茶の入れ方を説明いたします。 5g の茶葉を急須や、あるいは盖杯に入れ、お湯を入れてすぐに出します。これは茶葉の表面のほこりを洗うことと急須を温めるためなので、出したお湯は捨てます。温められた茶葉から香りを楽しむこともできますので、ここで嗅いでみましょう。もう一度お湯を急須に入れます。今回は本番にお茶を入れますので、95度のお湯を 150cc 入れてください。丸い形の長身茶は3分間待ち、そして丸められていない細長い形の条身茶は2分間しばらく待ちます。お茶を出すときは茶杯に入れると、全部のコップに均一した濃度のお茶が入ります。お茶を出してから蓋を開けて中の蒸気を飛ばします。ちなみに時期の盖杯で出すと器の温度が高いので気をつけてください。お茶をまず闻香杯に入れます。入れてから闻香杯と平民杯のセットをお客様の方に渡します。2つのコップをもらった人は、まずお茶を闻香杯から平民杯に移します。そうするとお茶の香りが闻香杯の底に残りますので、まず闻香杯を嗅いで香りを楽しみます。吐いた息を再びコップに入らないように、息を吐くときは横を向いて吐きましょう。そして平民杯でお茶をいただきます。平民杯の口がより広いので、飲むときは熱くなくて飲みやすいです。
煎目からは温香杯だけもらってお茶を入れていきます。台湾茶はだいたいおよそ4煎目まで香りや味がしっかりと楽しめます。最後は開いた茶葉を観察します。茶葉の周りに少し茶色い部分があり、それはカテキンが酸化により発酵されて緑から茶色になったところです。これでお茶の発酵のレベルがわかります。以上は簡単な台湾茶の入れ方でした。いかがでしたか？質問があればいつでもメールやインスタのダイレクトメッセージでお聞きください。ではまたオンラインでお会いしましょう。